はい、おはようございます。で、私は今どこにいるでしょうかということですけど、で今私がいている方は大阪上本町駅に来ております。松平健さんとかいろいろ旗がぎっしりありますけど、そんな中で火の鳥がぎっしり宣伝で載せている、まあ、しかもここ新歌舞伎座ということで最寄り駅ですね、ここ上本町駅。何気に言うと大阪名古屋間をつなぐ特急火の鳥は人気すぎて、まあ、今日も、まあ、ほとんどが満席が多いことがありますけど、まあ、そんな中で今は大阪上本町駅に来ております。まあ、しかも言うとここ近鉄の本社になっていて、近畿日本鉄道の本社になっております。まあ、その奥に行くとね、あのホテルのシラトンとか、こっちはというと新歌舞伎座の建物とか他の商業施設とかあります。まあ、そんな中でゴールデンウィークの後半に差し掛かりまして、はい、今回はね上本町から松阪に移動をしていきたいと、朝に運転されている快速急行、そちらの方に乗っていきたいと思います。松阪駅の快速急行って1年か2年ぐらい前にね、専業列車の平日の方に乗ってきましたけど、今日はというとね土休日の方になるんですよね。まあ、専業列車はつないでおりませんバージョンので、今回は松阪まで乗っていきたいと思います。松阪なんで伊勢中川を抜けて5分ぐらいで着きますからね。所要時間って言っても、まあ、大体2時間は超えるつもりなんで、まあ、今回は2時間を満喫しながら旅をしていきたいと思います。ここに時刻表がありまして、平日の方だとこれで8時54分で、今回は9時15分の松阪行きの快速急行ですね。で朝はこれ1本しかないんで、まあ、平日だと青山町と含めて2本ぐらいしかなくて、それ以外はもうこれぐらい出ておりますね。大阪線とかかなり少なくて、奈良線とか阪神線方面に行くと、まあ、快速急行はもうほとんどこれぐらいの本数です。まあ、こっちはというとかなり少ないですからね。今名古屋方面の特急の空席情報を見ているんですけど、もうほとんど満席状態ですね。四国島方面だと、まあ、これぐらい、まあ、空席はレギュラー席がありつつ、もう、まあ、島風はというともう偶然というか、もう空席はないということですかね。まあ、こっちだと京都発なんでまだ空席があるみたい で大阪発だと、あ、まだ空席がある、まあ、でもこの後満席になりますね。運賃4月以降はこれぐらいになりまして、で今回は松阪なんで松阪までは1880円で、今回は主役週末フリーパスで4月以降は4400円になりました。200円の値上がりかな。お、これは長川まで行く急行です。基本の後ろの2両はロングシートですね。近鉄は後ろの2両がメインとなっておりますけど、でこっちの方もこれで6両編成、あ、もう来るか。松阪駅快速急行が8両編成で参ります。あ、8両で来るんだ。感じですね。もう一度見ての通り、どうやら8両編成なんですけど、名前で後ろ4両見晴らしですね。いや、やってきました、松阪行き快速急行。しかもこれ4両と前4両、あ、5200か、やったやった。まあ、ちなみに後ろの4両は普通のロングシートなんですけど、前の4両が豪勢でいいじゃないか。見ての通り松阪快速急行、これが朝に1本しかない電車です。後ろの方は、あ、ちゃんと書いてあります。松阪駅でこの車両は名張まで、後ろの4両が名張までという感じで、あ、取り忘れた、回転したんだ、もう転換するんだ。ドアが開きまして乗車ができますね。いや、これの方がいいかもね。前の方で撮ろうか。まあ、今回も恒例で前の方で撮りますけど、立ちっぱ担当です。
いやー嬉しいね。まあ、急行灯もちゃんと、ね、両方がついておりますので、快速急行はこの2つの急行灯がついております。時間がねまだまだね8時30分ぐらいなんですよね。ここで40分ぐらい止まるみたいなんで、しばらくここで乗れることもできますし、まあ、探検でもできますね。まあ、毎回となんと車内チェックと言ってもこれがねクロスシート、まあ、JR って言ったら221系とほぼ同じタイプをベースにしたものになりますので、中も見ていきましょうか。こんな感じ。まあ、JR の221系の場合はここに座席があるみたいで、ここはというと座席の転換ができませんけど、まあ、もうほぼ全部が転換ができる仕組みになっております。まあ、一番向こうの方はねちょっと固定はされているんですが、まあ、それ以外はほぼ回転ができます。回転っていうか転換ですね。まあ、これもね名古屋線系統とかもよくある車両なんですが、トイレが4両編成のうち2箇所あります。まあ、ちゃんと車椅子スペースとかあったりするし、で優先座席もこうなっております。で一番端っこの方は、まあ、一応固定はされているっていう。運転台とかも見るか、こんな感じです。まあね、昨日はというと特急は、まあ、座りながら撮影しておりますし、まあ、一部はね帰りの方は立ちっぱでしたけど、まあ、今回もね立ちっぱ担当で全面展望で楽しみたいと思います。お待たせしました。この電車は松阪行き快速急行です。まもなく鶴橋です。 JR 環状線はお乗り換えです。鶴橋の次はご移動に止まります。ステーションナンバー D4 Please change here for the JR loop line。お待たせしました。近鉄をご利用いただきありがとうございます。この電車は松阪行き快速急行です。途中五井戸、大和坂、大和焼、桜井、灰原、室井口用の赤目口と赤目口から先青山町までの各駅と高島原温泉駅、伊勢中川に止まります。次は五井戸です。ご移動の次は大和高田に止まります。赤目口、青山町、高島原温泉口、伊勢中川。この電車は8両編成ですが、名張で後ろ4両を切り離します。名張から先へお越しのお客様は前の4両にご乗車ください。The doors on the left side will open. Please be careful. 大和高田、高田です。大和高田の次は大和八木に止まります。左側の扉が開きます。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。大和八木、八木です。松山神宮前、吉見方面は中央の階段を降りて5番乗り場。
奈良、京都方面は後ろの階段を降りて6番乗り場の電車に戻りたいです。桜井です。 JR 線はお乗り換えです。 The doors on the left side will open. Please be careful.This train is an 8-car train. The 4 cars at the back will be uncoupled at the next stop, Navarre.後ろの4両はこの駅で切り離しいたします。先お越しのお客様、前の4両にご乗車ください。お待たせしました。この電車は松阪行き快速急行です。次は桔梗ヶ丘です。伊賀神戸です。伊賀鉄道線はお乗り換えです。青山町です。青山町の次は榊原温泉口に止まります。榊原温泉口です。榊原温泉口の次は伊勢中川に停まります。伊勢中川、中川です。津、白子、四日市、桑名、名古屋方面はお乗り換えです。伊勢中川の次は松阪に停まります。次は松阪です。 JR 線はお乗り換えです。この電車は次までです。ご乗車ありがとうございました。松阪
松坂です。 JR 線はお乗り換えです。この電車はこの駅までです。お忘れ物のないようご注意ください。近鉄をご利用いただきありがとうございました。先へお越しのお客様はお乗り換えです。柏島行き特急向井川8番乗り場から21分発伊豆川行き急行同じく8番乗り場から35分発柏島行き普通電車降りたホーム7番乗り場から38分発です。なお特急には乗車券の他に特急券が必要です。近鉄をご利用いただきありがとうございました。松坂です。急行で約2時間7分ぐらいかな。急行だとそれ以上の時間がかかりますけど、松坂に到着です。あれかな、次も通過の列車があるみたいでございますので、まあ、おそらく島風ですね。もう乗ってきた電車はもう照明とか消えておりますので、明星の車庫に移動するみたいです。この先の乗り換え列車なんですけど、まあ、さっきやってきたのが特急なんで21分がこれですね。で普通電車だとで次が11時38分で伊豆川駅で35分で乗り継ぎ時間ということになります。ここ前のルートなんですけど、快速急行なんでずっとひたすら西の方に移動しましてのここ松坂でございまして、まあ、普通電車で行こうと思ってもまあ最短3時間ぐらいはかかりますし、まあ特急だとねもう2時間切って1時間40分ぐらいで到着するみたいなんで、この快速急行で5200に当たればね快適で移動はできるはずなんですけど、まあロングシートだと、まあ、ちょっとおすすめはできませんね。していきましたね。はい、今回は特急鉄の方の松坂行き快速急行に乗ってきました。まあ、平日も、まあ、以前1年ぐらい前に撮っておりますので、よければそっちもご覧ください。今回はこの辺で終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。20周年なんだ。歴史が深い。じゃあ開けようか。ね、中身はどうだ。うまそう。発車までしばらくお待ちください。こんなん。あとね、伊勢茶水丸もいただきました。